悩まずにパッとできるわ。え、ね、今日パターの神が降り、え、こんにちは、ナノです。今日は3パットしがちな私のためにある企業さんからの案件をいただきました。じでん、クロスパッドというパター専門のメーカーさんが作ったデルス 2.0 というパターです。それでは開封していきたいと思います。ババン。こんな感じのマレットタイプのパターです。裏側はこんな感じです。一応長さは33と34インチがあるんですけど、33インチを選びました。と、私はブラックを選んだんですけど、ピンクとブルーと一応3種類あります。このパターの最大の特徴は、ネックとフェースにラインが入っているということです。この2本のラインのメリットは、1つ目がラインを合わせれば正しい姿勢を取れるということです。私も結構そうなんですけど、パターで構えた時って、あれ？これ本当にフェースまっすぐなってるのかな？とか、あれ？これ右向いてない？左向いてない？とか考えることってないですか？結構初心者の人とかそういうことを悩む方多いと思うんですけど、このパターを使って2本のラインを合わせれば、あ、これでまっすぐで合ってるんだ、あ、この姿勢で合ってるんだっていうことを確認することができます。こんな感じでパターの底がこう平らにまっすぐになっているんですけど、このパターのフェースをグリーンにこうまっすぐ置いて、かつここの2本のラインを合わせることができれば、毎回同じ姿勢でまっすぐボールを打ち出すことができるというメリットがあります。2つ目のメリットが、この2つのラインがあることでいろんなことを考えなくてもそれだけに集中できるということです。パターを打つ時ってこういろんなことを考えちゃうことってありませんか？で、このパターを使ったらそのラインを合わせるだけでそれ以外のことを考えなくても済むので、パターに集中して打つことができます。あと、ちなみにグリップは太めです。今まで使ってたパターはこれよりもうちょっと細かったので、こう安定感が増して握り心地というか、ちゃんと手にフィットしてくれる感じがいいなって思いました。このパターは3パットをさせませんということを歌っているので、本当に3パットをしないのかどうか、ちょっと今から外に行って検証していきたいと思います。では行ってきます。ということで、今から3パットするかしないかのゲームをしていきたいと思います。よし、じゃああそこのピンを狙ってやっていきます。今日初のパターなんだけど、距離感なかなか、お腹が邪魔だ。2パット目、2パットで済んだぞ。お、これはなかなか90ギリ見えてきた。じゃあ第2回戦、こちらもぶっつけ本番。今日パターの神が降り、え、入りそう。え、ちょっとこの子すごくない？え、この子のおかげなのか、それとも今日の調子がいいのか。スーパッド、なんかこのライン、2本のラインは特許取ってるらしいです。真似できないパターン。じゃあ短い距離の3パットしがちなこの嫌なところやってみる。
いい調子だぞ。いや全然なんか悩まずにパッとできるわ。2本のラインを合わせて姿勢を整えていざ出発って感じ。あそこ狙う。ラスト。よし、こっから。意外と3パットしなかった。2、3回くらいかな。偶然もあるね。偶然もあるよ。けど証明にもなったね。確かになかなかいいぞ。ほとんどこれで練習してないけど、なかなかいいバディになれる気がしてきた。愛用してこ。この2本のラインのおかげで何も考えずにパッと打てるのがグッド。グッド。グッドボタンよろしくお願いします。そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。